皆さんこんにちは、宝塚オタクの綿です。今回は現在公演中のカジノロワイヤルで対談される空組娘役トップスターの純花さんの幼少期から宝塚受験についてお話しながら、純花さんのお写真を使ってコラージュしていきます。純さんは9月19日生まれ、北海道旭川市出身。愛称は純花、かの。血液型は A 型です。2歳下の妹さんがいらっしゃり、赤ちゃんの頃は髪の毛がしっかり生えていて、お猿さんみたいだったそうです。小さい頃おませだった純さんは、おばあちゃんが大好きで、メイクをしているおばあちゃんをじっと見つめたり、お母さんの口紅をつけて、写真撮ってとアピールしていました。純さんは下級生の頃から、すごくおしゃれなイメージがあるのですが、やはり小さい頃からおしゃれに興味があったのですね。最近は楽屋の入りで待ちは禁止されていますが、またいつか再開されるのかな。純さんのおしゃれな私服姿をもっと見たかったです。国立の幼稚園に入園し、エスカレーター式で小学校へ入学します。ある時、木村拓哉さん主演のドラマを見て、お芝居って楽しそうと感じ、お芝居にはまります。リカちゃん人形を買ってもらい、自分で創作したドラマを上演します。そのうち人形を使わず自分でお芝居を始めて、一人何役もこなしていました。イベントごとが大好きで、学芸会ではダンスをしたいと提案し、チアダンスやマツケンサンバを踊りました。純さんのマツケンサンバ見てみたいな。また体を動かすのが大好きで、スキーや水泳を習っていました。2年生の頃、仲のいい友達に、そんなにダンスが好きならバレエを習わない？と誘われ、見学に行くと、踊りながら演じる姿に憧れ習い始めます。バレエは週2回で、誰かに見てもらうのが大好きで、土曜日は保護者が見学するため平日よりやる気になり、発表会も大好きでした。エスカレーター式で中学校へ入学し、2年生の時に道内のコンクールで入賞して以来、バレエに没頭します。3年生の頃には全日本バレエコンクール出場の切符を手に入れます。コンクールで踊るバリエーションにはすべて物語があり、それを表現するのが楽しかったそうです。メイクやファッション、ダンス、バレエ、お芝居など、純さんは自己表現がお好きなのかもしれませんね。お母さんは純さんにつきっきりだったため、妹さんはいつも留守番だったのに、コンクールのたびにアルバムやお守りを作ってくれて、かのならできると励ましてくれました。一方で練習漬けの日々に疑問も持ち始め、これは本当にやりたいことなのかなと、毎晩のように妹さんに相談していたそうです。ある日、両親に、私、お芝居がしたいと告げると、お母さんは、この子はバレエだけでは収まらない性格だわと悟り、お父さんは、高校も行かずに女優なんて、そんな簡単に成功するはずないだろうと反対されます。そんな中、妹さんが、この学校なら彼女の夢と両立できるかもと、学校を探してくれたそうです。そして旭川富士女子高校に入学。この年、顔なじみだった月組の綾音瀬奈さんが宝塚音楽学校に入学したこともあり、お母さんが、宝塚なら舞台に立つまできっちりと教育してくれるから、興味を持ってくれるといいかもと、東京で宝塚歌劇を見てみないと提案します。そしてお母さんと妹さんと3人で東京へ行き、純さんは東京宝塚劇場で一人で花組公演オーシャンズイレブンを初観劇します。バレエではない踊りもあるんだ、お芝居の延長で踊ってる、本当に私がやりたいことだ、入りたいと、
それからどっぷりと宝塚の世界へ使っていきました。再び東京で星組のゆずきレオンさんと夢咲ねねさんのロミオとジュリエットを感激し、2人のデュエットダンスに魅了されて受験を決意し、家族も受験を応援してくれました。全日本バレエコンクールの出場とイタリアへのバレエ留学が決まっていたため、すべてやりきってから受験への気持ちに切り替えることに。イタリアでの充実した2週間で自分の進みたい道がはっきりと見え、バレエも大好きだけど一度しかない人生、本当にやりたいことをやろうと思いました。秋頃から月に一度東京まで受験の教室に通い始めます。初めての歌のレッスンでは誰よりも楽しんで歌っていたのに、先生に音が外れているわよと注意され、今まで上手いか下手かなんて考えたこともなかったとショックを受けたそうです。一次試験は東京で受験し、同じ道を目指す人がこんなに集まってると並んでいるだけでワクワクしていました。二次試験で初めて宝塚を訪れ、期待室に綾音さんが来てくれて頑張ってねと励ましてもらいました。試験では課題曲の負けないでを歌っていると、気づいたら身振り手振りで熱唱し、先生たちに笑われました。二次試験の合格が分かった時はお母さんと泣きながら抱き合い、その後三次試験はとにかく元気に明るくと、一緒に来ていたお母さんと妹さんとシュークリームを頬張りました。三次試験では、ここは私の好きなものや憧れがいっぱい詰まっている世界、私の人生ここしかないと力むことなくいつもの自分でいられたそうです。そして無事に合格。じゅんさんは、ここまで来られたのは応援してくれた家族や周りの人たちのおかげ、これからは自分でしっかり人生を歩いていかなきゃと思いましたとおっしゃっています。このエピソードを通してじゅんさんは、小さな頃から自己表現がお好きで、やりたいと思ったことをとことんやることができる方なのだなという印象を持ちました。大人っぽく洗練された華やかなオーラと、周りを元気にするはつらつとしたパワーをお持ちのじゅんさん、いつも明るい雰囲気をお持ちですが、すごく努力家で強いハートをお持ちなのだなと思いました。対談されるのはとても寂しく、もっとあのパワー全開のじゅんさんを見たかったのですが、最後の日まで応援したいと思います。よろしければ動画の感想や皆さんのお好きなじゅんさんを教えてください。最後までご覧いただきありがとうございます。